大人のフラミンゴの足元をよちよち歩くのは、今月2日に生まれたばかりのヨーロッパフラミンゴの赤ちゃんです。体長およそ15センチ、75グラムと手のひらサイズで生まれました。生後20日経った現在の体長はおよそ40センチ、体重は5倍以上の400グラムとすくすく成長していて、性別はまだ不明。ふわふわもこもこした産毛姿は8月いっぱい見られます。こちらはすらりと長い足に大きな耳が特徴的なネコ科の動物サーバル。先月東京の多摩動物公園からやってきたオスのバズ君5歳です。性格はやんちゃで食いしん坊。お客さんへのサービス精神も旺盛です。バズ君は飼育員の僕にもお客さんにも比較的シャーっていう方だと思います。ぜひこの夏はワンパックコーチアニマランドにご来園ください。可愛らしい姿に暑さを忘れるかもしれません。